はいどうも皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは。ヘルカイザー龍です。さあ本日なんですが、サイバー龍に ABC ドラゴンバスターをぶっ込んだ ABC サイバーというデッキを使ってデュエルをしていこうかなと思っております。このね、ABC デッキなんですけれども、この間ね、 ABC ドラゴンバスターを使った ABC デッキ紹介したと思うんですけども、サイバー龍とも結構相性が良くて、これなんでかっていうと、光属性機械族っていうね、シナジーが噛んでるんですよね。だから結構ね、ギャラクシーソルジャーと併用できるデッキであるんで、割とね相性がいい。でサイバー流デッキに ABC を出張させてるみたいなイメージですね、イメージ的には。で出張パーツは、まあ、ギャラクシーソルジャー抜くと全部で何枚だ、ユニオンカカロコ3枚とユニオンドライバーとオービタルと ABC だから 1,2,3,4,5,6,7,8 枚か、8枚一応刺しときゃ、サイバー流の中にぶち込んどくと ABC も出るようになるんですよ。でね、サイバー流ってやっぱ先行ちょっとやることないというか、まあ機械複製術とかまあヘルツとギャラクシーソルジャーとかあれば別だけど、まあそんなに先行得意じゃないんですよね、サイバー流って。だからその先行が得意じゃないデッキに輸入カカロコぶっ込んで、輸入カカロコ1枚からね、先行でドラゴンバスター立てれるんでね、ドラゴンバスターとインフィニティ立てれるんで、これが結構強いんですよ。だから一応先行、理論上先行にも後攻にも強いサイバー流みたいな感じ、割とね回してると楽しいですね。この ABC ドラゴンバスターとインフィニティが先行で並んで、で次のターンキメラティックランページでぶん殴っていくみたいな感じになるんで、めっちゃ楽しいです、めちゃくちゃおすすめ。はい、デッキレシピはね、概要欄に貼ってありますんで、よかったら見ていただいて、わかんない方だったらね、確認していただければなと思いますんで、早速ね、動かし方を見ていきましょう。デュエル、スタンバイ。最強展開を貴様にお見舞いしてやろう。手札強。俺は、テラフォーミングを発動。テラフォーミングの効果により、デッキよりユニオン格納庫を加えていくぜ。そして、ユニオン格納庫の効果を発動。ユニオン格納庫の効果によりデッキよりユニオンモンスター相対を手札に加えることができる。これによって B バスタードレイクを手札に加えていく。そして B バスタードレイクを攻撃表示で召喚。そしてユニオン格納庫の効果発動、ユニオンモンスターにユニオンモンスターを装備していく。ユニオンドライバー、そしてユニオンドライバーの効果発動。このカードをゲームから除外することによりデッキよりユニオンモンスターを装備することができる。そして A アサルトコアの効果発動、A アサルトコアは装備を解除し自身を特殊召喚できる。そして A 同じ種族または毒性のモンスターでリンク召喚、現れろユニオンキャリア。そして墓地を送られた A アサルトコアプラス B バスタードレイクの効果をそれぞれ発動。 B バスタードレイクはデッキよりユニオンモンスターを1体サーチする効果、そして A アサルトコアは墓地よりユニオンモンスター1体を回収する効果。これによって A アサルトコアの効果により B バスタードレイクを回収、そして B バスタードレイクの効果により C、クラッシュワイバーンを手札に加えていく。そしてユニオンキャリアのモンスター効果発動。ユニオンキャリアのモンスター効果によりこのモンスターに、デッキより光属性または機械属のモンスターを装備することができる。そしてフォトンオービタルの効果はそう、このカードを装備解除することによりデッキよりギャラクシーモンスター一体を手札に加えていく。ギャラクシーストルジャー、そしてギャラクシーストルジャーのモンスター効果発動。ギャラクシーストルジャーのモンスター効果により手札を1枚墓地に送ることによりこのモンスターを特殊召喚、そして特殊召喚に成功した場合ギャラクシーストルジャーの効果発動。ギャラクシーモンスター一体を手札に加えることができる。そしてギャラクシーストルジャーの特殊召喚にターン制限はついていない。ギャラクシーストルジャーの効果発動。 C クラッシュワイバーを墓地に送りギャラクシーストルジャーを特殊召喚、そしてレベル5のモンスターが2体でオーバーレイネットワークを構築、エクシエンス召喚、現れろサイバードラゴンノバー。そしてサイバードラゴンノバー1体でオーバーレイネットワークを再構築、エクシエンス召喚、再び現れろサイバードラゴンインフィニティ。そして墓地で存在するA アサルトコアおよび B バスタードレイクおよび C クラッシュワイバーンをゲームから除外し、現れろユニオン究極合体 ABC ドラゴンバスター。かっけーかっけー、つえー、最強。これでフリーチェーン相手のカードを1回無効、さらに相手の、効果を1回無効。なんて強い盤面なんだ、なんて強い盤面なんだ。さあどうする、ハーピーの狩り場、ハーピーデッキか。
なるほど、相手にとって不足はない。ハーピーで聞いたろ。ハッピーパフューマーやばい強っ。いやー強いんごね。これパフューマーの効果無効にしちゃったらもうあいつ死ぬんじゃねえか。サイバードラゴンインフィニティの効果、そうサイバードラゴンインフィニティの効果により相手が発動した効果を無効にし破壊することができる。まずい、これはあれか、羽吹雪か、やばいやばい。そうか、ドラゴンバスターの効果発動できる。ドラゴンバスターの効果チェーン。ドラゴンバスターの効果により手札を1枚墓地に送ることによって相手のフィールド上のカードを1枚を選択し、そのカードを、ゲームから除外するという効果を持っている。いけるぞ。多分こいつ除外したら多分あのモンスター出てこないと思う。もうあのデッキは。さあ ABC ドラゴンバスターの効果により、これあれだな、分解してもよかったな。そして分解効果なんなら使ってもよかったな。まあいい、守備力2800が抜けないはずだ。そんな簡単には OK いいだろう。そのくらいは許してやろう分解効果チェーンしてもよかったですね今ね。よーしよーし、発動した効果が無効になったため、こいつの効果を発動してはいけない。よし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 、いいぞ、非常によろしい。あとはあの伏せカードをインフィニティで無効にすれば勝てる。まずはこれは圧倒的展開力を見せつければいいかな。サイバードラゴンヘルツを召喚、そしてサイバードラゴンヘルツとユニオンキャリアの2体でリーク召喚。召喚条件は効果モンスター2体、現れろベルテアナコンダそしてベルテアナコンダ、あサイバードラゴンヘルツが墓地を送った場合の効果を発動。サイバードラゴンヘルツの効果により墓地で存在しているサイバードラゴン1体またはデッキに存在しているサイバードラゴンを手札に加えることができる。そしてベルテアナコンダの効果発動。ベルテアナコンダの効果により2000ライフポイントを支払い、デッキよりオーバーロードフュージョンを墓地に送り、このカードの効果をコピーする。オーバーロードフュージョンの効果により墓地で存在するサイバードラゴンの魂を冥界より除外し、現れろ決めたデッキランページドラゴン融合召喚。そしてキメラテックランページドラゴンの効果と融合召喚に成功した場合、相手のマジックトラップカードを2枚選択し、そのカードを破壊する。うらっつっつーさ最強いくぜバトルベイズ。キメラテックランページドラゴンはこのターン3回攻撃をすることができる。2連打3連打ABC ドラゴンバスターキャノン発射強い対戦ありがとうございました。カクロコカクロコカクロコ来た。これは割と強そうだな。まずはちょっとエマージェンシーサイバーでうららチェック なんかあるのこれさ、エマージェンシーサイバー打った段階でドライトロンだと思われてサレンダーされるのよくありません？結構あるんですよね結構あると思うんですよねこれ。なんかエマージェンシーサイバー打ってあドライトロンやと思ってその速攻サレンダーされるっていう、なんか地獄みたいなことがたまに起きるんですよね。でユニオン格納庫効果とさあなんかあるぞ、なんかあるんだよなチェーンが。まあ、一旦 B バスタードレイク持ってくるか。B バスタードレイクを手札に加えていく。いやーこれなんだろうな、ここまで打ってこないってことは増殖する G とかですかね。でユニオン格納庫の効果と B バスタードレイクを選択し、 B バスタードレイクにユニオンドライバーをくっつけていく。そしてユニオンドライバーの効果発動。ユニオンドライバーの効果によってこのカードをゲームから除外し、A アサルトコアをこのカードにくっつけていく。あんまりねサイバーでやることそんなないじゃないですか先行。まあインフィニティ立てられればいいですけどハンド的にちょっと立たないこともあるんで、なんで一応ね、まあ、サイバーでも先行を取って動いていけるっていうのが、まあ、このデッキの、まあ、いいところっちゃいいところですね、はい。でユニオンキャリア、これねユニオンデッキで使うとねユニオンデッキでちゃんと使えるというこれがいいところですよね。で A アサルトコアの効果も発動して A アサルトコアで、墓地に存在するユニオン
モンスターを1体回収するっていう効果と、Bバスタートリックの効果でデッキから持ってくるよっていう効果。はい。で、ほい。でですね、ユニオンキャリアの効果と、ユニオンキャリアを対象に取り、このモンスターに、デッキから、こちらのフォトンオービタルを装備していく。そして、フォトンオービタルの効果発動。フォトンオービタルの効果は、装備されている場合、装備を解除することにより、デッキから、ギャラクシーモンスターを手札に加えるぞ。なんかあるんだよな。これなんだ？これ何？このチェーン何？マジで。ちょ、怖すぎるな。なんだこれ、このチェーンは。一生チェーンしてるぞ。で、ギャラクシーソルジャーの効果発動。ギャラクシーソルジャーの効果によって、B バスタードレイクを墓地に送りながらこのモンスターを特殊召喚していく。そして特殊召喚成功時、ギャラクシーソルジャーの効果発動。ギャラクシーソルジャーの効果により、ここ裏なんだ。なるほど、ここ裏なんだ。なるほどね、そこ裏らしちゃう感じか。まあ、じゃあ一回サイバードラゴンネクステアですかね。サイバードラゴンネクステアの効果発動。まあ蘇生したいのでサイバードラゴンですかね。これちょっと ABC 出ないけど、まあインフィニティで頑張るしかないかな。でサイバードラゴンネクステアを特殊召喚。これは攻撃表示か、あとですればいいかな。でサイバードラゴンネクステアの効果発動。ネクステアは特殊が成功した場合、サイバードラゴンを墓地から特殊召喚するという効果を持っている。あらあらサイバードラゴン。そしてレベル5のモンスターが2体でオーバーレイネットワークを構築。エクシエンス召喚。一応ね、ここでインフィニティは出ると。C を墓地に送れると、ABC も一応出るんですけどね、ちなみにね。サイバードラゴンねえから、使っちゃいけない。サイバードラゴンノバ1体でオーバーレイネットワークを再構築。エクシエンス召喚。現れよ、サイバードラゴン、インフィニティ。そしてサイバードラゴンインフィニティの効果数を、サイバードラゴンネクステアを吸収。プルーン。よし。で、ターンエンドかな。これでターンエンドですね。で、増殖する G も即座に打ちましょう。はい。一瞬で打ちましょう。ほら。ふっ。これでワンキルさえ取られなければ耐える。さあ、かかってこい。天空の魔術師、いいだろう。魔術師デッキね、オッケー。まあ、あれですよね。魔術師デッキは、エレクトラムを止めれば何もできないって言われてますんで、まあ、エレクトラムを止めればいいんじゃないでしょうか。ドグロバットジョーカー。まあまあまあ、その辺は全然通しますよ。エレクトラムさんが出てきた瞬間殺しますから、よろしくお願いします。さあ、そろそろ来るんじゃねえか。あ。あ、スターブ。出た。覇王剣竜、スターブベノム。やべえ。これなんか、あれや、ナイチンゲールの効果コピーしてワンキルしてくるやつや。いやでも大丈夫、効果無効にできる。レベル8が2体来るというもん。エレクトラムどこ行った。エレクトラム出さんの。ディンゲルス。あ、なるほど。ディンゲルスの効果発動するか。ディンゲルスの効果発動してもいいが、あ、いいが、いやそれは無効にするさすがに。サイバードラゴンインフィニティの効果発動。オーバーレイユニットを1つ使い、相手の発動した効果を無効にし破壊する。サイバードラゴンインフィニティビームバリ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 。あ、でもあれか、あのディンギルスさんはあれですね。あー、これあれじゃないですか、相手攻撃表示でさ、あのこれぶん殴ってたらこれアーゼウス出せたんじゃね。多分危なかったですね。割ときつかったですよ、あのアーゼウスでぶっ破されると。まあ言うてこんだけ引いてっから返せっけどね。これ何でもできるんだが、一回ギャラクシーストルジャーの効果でサイバードラゴンフィルツを墓地に送って特殊召喚していこう。でですね、サイバードラゴンフィルツの効果とギャラクシーストルジャーの効果をチェーン1チェーン2で発動していく。これで2体目のインフィニティを2体目のインフィニティを時空のペンデラムグラフ。何そいつは、確かなんか墓地に送るみたいな効果持っていたな。うん、まあそれは余裕で無効だよな。サイバードラゴンインフィニティの効果発動。サイバードラゴンインフィニティの効果によりオーバーレイユニットを1つ使い、相手が発動した効果を無効にし破壊する。ヒャッハー、バリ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 。
これによってサイバードラゴンヘルツと、サイバードラゴンヘルツとギャラクシーソルジャーの効果が両方とも通っていく。ほい、よし、いいぞ。圧倒的最強場面。そしてリペアプラントで持ってくるのはもちろんそう、ジズちゃんですね。はい、怪獣ジズキエルちゃん持ってきて。はい、でジズキエルちゃんの、あ、改正怪獣か、改正怪獣ジズキエルちゃんを相手のフィールド上に特殊召喚していく。はい、でサイバードラゴンインフィニティで返して、はい、ありがとう。はい、ありがとう。で、ギャラクシーソルジャーの効果はそう、ギャラクシーソルジャーの効果によって C クラッシュワイバーを墓地の振り、このモンスターを特殊召喚、そしてレベル5のモンスターが2体でオーバーレイネットワークを構築、エクシェンス召喚、現れろサイバードラゴンノーバー、そしてサイバードラゴンノーバー1体でオーバーレイネットワークを再構築、エクシェンスチェンジ、再び現れろサイバードラゴンインフィニティ、さらに墓地に存在する A、B、C すべてのモンスターの魂をゲームから除外し、現れろユニオン究極合体ABC ドラゴンバスター。そしてサイバードラゴンコア召喚、サイバードラゴンコアの効果はそう、サイバードラゴンコアの効果により、あ、何も加えらんねえ何も加えらんねえのさ。で俺はサイバードラゴンとユニオンキャリアでリンク召喚、現れろベルテアラコンダ、そしてベルテアラコンダの効果はそう、ベルテアラコンダの効果によりデッキからオーバーロードフュージョンを墓地に送り、このカードの効果をコピーする、俺は墓地に存在するサイバードラゴンの魂を冥界より除外し、現れろ融合召喚キメラテックランページドラゴン、そしてキメラテックランページドラゴンが融合召喚に成功した場合、相手のフィールド上のマジックトラップカードを2枚破壊することができる。おらん、サラチだ。つえー。何やその効果。あ、何やその効果。サイバードラゴンインフィニティの効果はそう、オーバーエイユニット一つ使い、その効果を無効にし破壊する。強すぎ。お、まだあんのかよ俺。おい、なんだよこいつ。すごいぞ。なにな、に俺の ABC がバカな、ふざけやがって、許さねえ。デッキより光属性海賊モンスターを2枚墓地に送ることによって、このモンスターは3回攻撃できる。バトルだ、俺は絶対に負けたくない。俺は勝利のみをリスペクトする。行け、サイバードラゴンインフィニティダイレクトアタック。いやー、誘発なし、誘発なし。まあ、サイバードラゴンなんで、なんかワンチャンあるかもしんないよね。でもね、あ、ワンチャンある可能性はある。高校を取ってもね、結構いけるんでサイバードラゴンって意外と。なので、ちょっとその辺を見せていきたいなと思うんですけども、ジャンクシンクロンはきついね。ジャンクシンクロン、ジャンクコンバーターきついね。あー、世界終わった気がするな。世界終わった気がするな。やめようぜ。そういう、いや、よくない、よくない、よくない。よくないよ。いや、ちょっと、ソリティア長いって。やめろ、やめろ、やめろ、やめろって。やめろって、もうそんぐらいにしとけって。またリミットオーバーすんの。やばいって。やばいって。ちょ、やばい、もうやめよう。よくないよ、本当にそういうところ。本当にユウセイさん、ユウセイさん、そういうとこ本当に。いや、これこれだ、誰が勝てんだよ。ふざけんなマジで。いや、令和のね、不動ユウセイくんね、マジでね、遊戯をする気ない。本当に遊戯をする気一切ない。この人通報します。